れがサーリちゃんの大好きなプリンなの。そう、普通のプリンに少しだけアレンジを加えたルッツンプリンというものなんだ。ルッツン、なんだか突然怒り出したりしそうな名前だね。そういう意味のプッツンではないから、そんなに警戒しなくて大丈夫だよ。僕は自分のストレス発散も兼ねてこれを食べるようにしているんだ。そうなんだ。まあサイチリちゃんかサトシ団から食べてるならちょっと安心かな。せっかくだし味見させてもらうね。うん、イオナッサルは普段からいろいろ溜め込んでいそうだから、ぜひとも食べた方がいいと思う。よくわからないけど、いただきまいちっす。愛知、むつ。あつ、意外と甘さは控えめなんだ。必要最低限の糖分に抑えてあるんだ。必要以上に取る必要はないからね。イオナッサルはもう少し甘い方が良かったかな。うん、これくらいでも大丈夫。それにカラメルがほろ苦いから甘すぎないくらいでちょうどいいよ。そうか、ああよかった。どうやらイオナッサルにもちゃんと効果が出ているようだ。え、何のこと言って。あ、あれくん、今どういう状況かわかる？イオナッサルがくんにぴったり寄り添ってるんだよ。ふふつ、君は本当に素直だね。もしルッツンブリンを君が食べたとしてもきっと何の効果もないだろうね。それって私がこうなってるのはグリーンのせいってこと？その通り。さっきも言ったけど、ブッツンというのは怒る意味のブッツンじゃない。普段表には出さない思いや言葉、その活性をブッツンと切ってくれる代物なんだ。一人の時にこれを食べるといいストレス解消になるんだ。一人の時はいいと思うけど、私の場合はちょっと。でも思ったほどじゃないのが気になるね。キャスなんかすごかったよ。性格まで変わってデルタに対してキスしようとしてたのに。効果が切れた後、その時の記憶はちゃんと消えるんだよね。いや、ちゃんと残る。デルタがその後でどうなったかがなんとなく予想できるよ。だからイオナッサルも同じくらいすごいことになるんじゃないかと思ったが、どうやらただ寄り添うだけのようだね。それは、うん、まあでも私たちにとって触れ合うことはすごく近くてすごく遠いことだから。なるほど、確かにそうだね。どんなに近寄ろうとも、そこにいるのは君が操るアーシエスでしかない。本当の君はアーシエスを操作する次元の向こうの人なのだから。うん、だから私にとっては、本当に触れ合うことかよりの願いなの？って、あなたにはもう何回か言ってたっけ？そういうことか。どうやら、ルッツンブリンはイオナッサルにはあまり必要がなさそうだね。
やはりこれは、キャッスに食べさせてこそ価値のある食べ物のようだ。あまりキャスちゃんをいじめたらダメだよ。